はい、そういうわけで始まりました村田健太です。株式会社スピーで働いております。アパッチャローと Ruby のコミッターをやっております。この動画では私が作ったチャーティという可視化ライブラリについてお話しいたします。どうぞよろしくお願いいたします。データ可視化というのは皆さんご存知のようにデータを視覚的に分かりやすく表示することです。例えば、棒グラフ、折れ線グラフ、散布図、ヒストグラムのように様々な可視化手法があります。適切な可視化手法を使うと、値の分布が分かりやすくなったり、値の変化の傾向も見て分かるようになります。チャーティは Rubyist の皆さんにこのようなグラフを作る機能を提供してくれます。このようなグラフを Ruby から使えるようにするツールは昔からいろいろとあります。一つは GNU プロットというものです。これは25年くらい前、私が学生だった頃に初めて使ったものなんですが、相当昔からあると思います。GNU プロットは単独のツールで Ruby とは関係ありませんが、Ruby から GNU プロットを操作できるようにするライブラリも用意されています。それから Ruby 用に作られたものでいうと、Graph というライブラリがあります。Graph は RMagic を使って図を作ります。また、DAL という Ruby 用のデータフレームライブラリ専用になりますが、DALView というツールもあります。これは DAL のデータフレームを可視化するものです。図を作るために Google チャーツや HiCharts を使っていますので、Web ページにグラフを埋め込みたい場合に便利だと思います。このように Ruby でグラフを作れるようにするツールはいろいろとあります。それでも私はチャーティを作りました。なぜでしょう？その答えはそのままチャーティの特徴につながります。これからチャーティの特徴についてお話をしていきます。少しややこしい話が続きますので、ここからはスライドを使っていきましょう。チャーティの特徴は次の3つにまとめられます。1つ目、チャーティは統計的データ可視化の機能を提供します。2つ目、複数の可視化バックエンドを共通の API でサポートします。そして3つ目、テーブルデータを表す様々なデータ型に対応しています。では、1つずつ見ていきましょう。まず、統計的データ可視化です。チャーティは入力データに対してグループ化や統計処理などの前処理を行って計算した値をプロットします。一方、既存の可視化ツールは入力した値がそのままプロットされます。そのため、手元のデータの平均値とエラーバーをプロットしたい場合は、既存の可視化ツールでは前もって平均値とエラーバーの幅を計算しておく必要があります。チャーティではデータソースとしてテーブルデータを指定し、X 軸と Y 軸にどの列を対応させるかを指定するだけで可視化ができます。平均値と信頼区間の計算はチャーティが勝手にやってくれます。例えば、このメソッド呼び出しのように ABCD の4列で構成される表データをバープロットメソッドに入力として与えて、X 軸は A 列、Y 軸は B 列、色の列は C 列と指定したとします。するとチャーティは入力の表を C 列の値でグルーピングして、各グループの A 列の値ごとに B 列の平均値と信頼区間を計算する前処理を実行します。そして求めた値を使ってグラフを作ります。チャーティならプロットメソッドに渡す引数を変更するだけで様々な視点から素早くデータを調査できます。もし、先ほどと同様の棒グラフを D 列でグループ化して表示したい場合、ここにあるコードのように、色の軸の列の名前を変更するだけで良いのです。チャーティの2つ目の特徴は、共通の API で複数の可視化バックエンドに対応していることです。これはどういうことかというと、実はチャーティは自分でグラフを作らないんです。チャーティはグラフの作成を他のライブラリに任せます。グラフの作成を任されたライブラリのことを可視化バックエンドと呼んでいます。可視化バックエンドはメソッド呼び出し一つで切り替えることができます。可視化バックエンドを切り替えてもグラフを作成するメソッド呼び出しの形は変化しません。この性質のおかげで実行環境や欲しい出力に応じて適切な可視化バックエンドを容易に変更できます。現在統計的可視化をサポートしている可視化バックエンドはプロットリー、マットプロットリブ、そしてユニコードプロットの3つです。
3つ目の特徴は、表の形のデータを表す様々なデータ型に対応していることです。チャーティが現在対応している入力データの型は次の通りです。データフレームは DAL と Pandas の2種類に対応しています。行列は NumNRay、NMatrix、NumPy の2次元数値配列に対応しています。さらに、配列のハッシュ、配列の配列といった入れ子構造にも対応しています。内側の配列については、普通の配列、つまりアレイの他に、DAL のベクトル、Pandas のシリーズ、そして NumNRay、NMatrix、NumPy の一次元配列に対応しています。また、アダプターを自分で書けば、対応するデータ型を増やすこともできます。アダプターを書くのは、ちょっとめんどくさいんだけど、やればできないこともないです。チャーティが作れる図の種類は3種類に分けられます。1つ目はリレーショナルプロット。2つ目はカテゴリカルプロット。そして3つ目はディストリビューションプロットです。リレーショナルプロットには2種類あって、スキャッタープロット、散布図とラインプロット、折れ線グラフがあります。スキャッタープロットは、2つの数値変数の間の相関を点の散らばり具合で表現したいときに使います。ラインプロットは、X 軸に対応する変数の連続的な変化に対して、Y 軸に対応する変数がどう変化しているかを示すときに使います。スキャッタープロットとラインプロットの違いは、連続的な変化に興味があるかどうかです。カテゴリカルプロットも2種類あります。1つはバープロット、棒グラフ。そしてもう1つはボックスプロット、箱ひげ図です。バープロットはカテゴリー変数の値ごとに数値変数の統計的な代表値、例えば平均値や中央値などを比較したい場合に使います。ボックスプロットはカテゴリー変数の値ごとに数値変数の分布を比較したい場合に使います。ディストリビューションプロットは今のところ1つだけ。それはヒストグラムです。ヒストグラムは単独の数値変数の分布を表示したい場合に使います。チャーティでどんな図が作れるかなんとなく分かりましたでしょうか？実際に使ってみるともっとよく分かると思いますので、ここからは Jupyter ノートブックを使って実際に動かしてみましょう。ここではできないので、コンピューターの前に移動します。はい、コンピューターの前に移動してきました。早速ターミナルを開いて Jupyter ノートブックを起動していきましょう。ターミナルを開いたら Jupyter ノートブックと打って実行してください。はい、実行するとこのようなメッセージが表示されます。そしてブラウザではこのようなページが表示されます。このページではこのニューボタンからカーネルを選んで新しいノートブックを作ったり、それからこのファイルリストの中からノートブックを選んで開いて作業したりします。これから使うノートブックはすでに用意してあります。この Ruby 会議2021 Takeout というファイルです。これを開きましょう。ファイルを開くとこのような画面が表示されます。もしブラウザで自動的に Jupyter ノートブックが開かなかったとしても大丈夫です。その場合はターミナルの方に表示されているこの URL をブラウザで開いてください。それでは上から順にコードを実行しながら説明していきます。まずは準備です。準備としてはライブラリのロードとデータのロードを行います。このノートブックでは3つライブラリを使いますので、それをここでロードしておきましょう。そしてそれぞれのバージョンはこのようになっております。続いてチャーティの準備として使う可視化バックエンドの選択をしておきます。このノートブックではプロットリーを使いますので、ここで読み込んでおきましょう。続いてデータのロードです。このノートブックではデータを2つ使います。1つはパルメールペンギンと呼ばれるペンギンの観測データです。はい、このようにパンダスのデータフレームとして取得しています。このデータは344行8列のデータです。で、ペンギンの種類とか、くちばしの長さ、くちばしの幅、翼の長さ、体重、性別といった列で構成されています。2つ目のデータは fMRI という名前のデータです。これもパンダスのデータフレームとしてロードします。このデータは名前からわかるように脳の活動を fMRI で観測した結果を集めたものです。
それでは準備は終わったので、スキャッタープロットから見ていきましょう。でスキャッタープロット、散布図ですが、まずは単純に2つの変数の間の関係を描くということでやっていきます。このようにですね、データキーワード引数にテーブルのデータを渡して、X 軸、Y 軸にそれぞれ対応させる列名を指定します。するとこのように散布図が描かれます。何のことはないただの散布図ですね。ここで注目したいのは、この X 軸と Y 軸の軸ラベルがですね、ちゃんと指定した列名になっていることですね。こういう些細なことが非常に便利かなと思います。続いて、色分けをしてみましょう。キーワード引数カラーに指定した列名の値ごとに色分けされます。ここでは、スピーシーズを指定して、ペンギンの種別に色分けをしてみます。このように、ペンギンの種類ごとに色がついています。アデリーは青、チンストラップがオレンジ、ジェントゥーが緑なんですが、なんか種ごとにグルーピングができているように見えますね。今度は性別で色分けしてみましょう。性別で色分けをしたいなと思って変える場所は1箇所ですね。このカラーキーワード引数に渡す値を、の列名を変えるだけです。はい、このように。今度は、あんまりグループがないな、みたいな、そういうふうに、ね、散布図を見るだけでわかるんですね。で、スキャッタープロットは、カラーの他にサイズ、それからスタイルという軸にも対応しています。サイズは、プロットのマーカーのサイズですね。でスタイルは、マーカーの形、それぞれ対応しています。ここでは、サイズに体重、スタイルに性別を指定した場合にどうなるか見ていきましょう。こんな感じで、きちんと、ね、マーカーの形やサイズも変わっていることがわかると思います。続いて、今度は、可視化バックエンドを変えたときにグラフがどのように変わるかを見ていきましょう。でここではですね、PyPlot に変えてみて、結果を比較してみます。PyPlot は、Python の Matplotlib を使っているんですが、Matplotlib がJupyter ノートブックと統合されるために必要な初期化もやらなきゃいけないので、そのためのメソッドも呼び出します。はい、このように準備が終わりました。それでは、先ほどのスキャッタープロットと同じコードを実行したいので、これをコピペしましょう。はい。このようにコピペして、実行すると、このような図が表示されました。これと比較するんですが、点の形や点の色なんかが大体同じになっていることがわかると思いますが、一方で、レジェンド、日本語では判例とも言いますけどもね、これが違いますね。はい、これはどうしてかというとですね、私のこだわりで、PyPlot の結果が、Python の Cbone の結果と同じになるようにしたかったから、このような違いが出ています。で Cbone だとどうなるのかも見ていきましょう。このように PyCall を使って Cbone を読み込んで使っています。このようにですね、Cbone で作られる図が、チャーティの PyPlot バックエンドで作られる図と全く同じであることがわかると思います。でそれだけじゃなくて、この Cbone のスキャッタープロットが、チャーティのスキャッタープロットとほとんど同じ API になっていることがわかると思います。でこのようにですね、チャーティは Cbone から非常に大きく影響を受けて設計されています。では、最後に、プロットリーバックエンドに戻して、ラインプロット、折れ線グラフに移っていきましょう。はい。ラインプロットの例として、まずは制限波を描いてみます。NumNRA の機能で、制限波の X 軸をこのように、Y 軸もこのように計算します。で、1周期分の制限波を描きます。で、ラインプロットメソッドに X 軸と Y 軸それぞれ別々の配列で渡すという方法で、描くんですが、その場合はですね、軸ラベルが、表示されないので、X ラベル、Y ラベル、それぞれ、明示的に指定する必要があります。すると、このようにね、制限波が描かれました。
続いて、一次元ランダムウォークを見ていきましょう。一次元ランダムウォークは、まず y 軸の値を正規分布に従う乱数の累積和として計算します。すると、このようにですね、データキーワード引数に y 軸の値の配列を渡すだけで描けるんですね。このように描かれました。この場合、X 軸はどうなるかというと、0から順番に1、2、3というふうに番号をつけた形で表示されます。これはランダムウォーク、乱数を使って計算しているので、実行するたびに結果が変わります。はい、面白いですね。では次に二次元ランダムウォークを描いてみましょう。これまではですね、X 軸の値の小順にデータを並び替えて、折れ線グラフを描くという方法で描かれていました。その X 軸によるソートをオフにするためには、このソートキーワード引数にフォルスを指定すると良いです。そうするとね、このように、点の軌跡が表示されます。これ、ソートキーワード引数を渡さない場合どうなるかというと、このようにね、全然意味わかんないですよね。これは、X 軸の小順にデータを並べてから Y 軸の値をつなげてプロットするとこうなるということですね。なぜ相当するかというとですね、データの並び方に関わらず、X 軸の値が増えるにつれて Y 軸の値がどう変わるかという傾向を可視化したいことが多いだろうということで、フロットでは並び替えるようになっているんですね。それでは次に、テーブルデータを使った折れ線グラフの例を見ていきましょう。fMRI のデータを使って、X 軸にタイムポイント、Y 軸にシグナルを指定しています。このように折れ線グラフが表示されるんですが、実線の周りに網掛けの領域があります。これは何かというと、信頼区間を示しているんですね。で、実線は何かというと平均値です。どういうことかというと、実際のデータをスキャッタープロットで表示するとこうなるんですね。で、これのね、タイムポイントが特定の値のものを縦に取ってきて、この点の平均値を取って実線を描きます。そして、この点の集まりの 95% 信頼区間を計算して、網掛けを表示するということをやってるんですね。もっとなんか拡大してしまいましたね。プロットいいなので、こういう形でインタラクティブに図を拡大して表示したりできるんですね。はい。続いて、網掛けの領域を表示しないということもできて、そのためにはこのエラーバー見るっていう引数を指定します。ラインプロットもですね、色の軸に対応しています。色の軸を指定すると、このようにね、色分けされて表示されます。それから、エラーの領域を、信頼区間の領域を網掛けじゃなくてバーで表示させることもできますし、95% 信頼区間じゃなくて、60% 信頼区間にしたり、90% タイルにしたりもできるんですね。それから、ラインプロットもスタイルやサイズに対応しています。スタイルを指定すると、このようにダッシュパターンが変化します。それから、サイズを指定すると、線の太さが変わります。はい、こうです。このようになっています。はい。これでラインプロットが終わりなんですが、これまでの2つをまとめておきましょう。スキャッタープロットとラインプロットは、リレーショナルプロットといって、2つの数値変数間の関係を表示するために使います。5つの軸に対応していて、X と Y はそれぞれ横軸と縦軸です。カラーは色分けのために使います。サイズは線の太さやマーカーのサイズを指定します。スタイルを指定すると、ダッシュパターンやマーカーの形が変わるようになっています。次は、バープロットです。バープロット、棒グラフは、X 軸もしくは Y 軸どちらかがカテゴリー変数になっている必要があります。そして、もう片方の軸が数値変数である必要があります。ここでは、X 軸にカテゴリー変数、ペンギンの種類ですね。そして Y 軸に数値変数として、翼の長さを指定してみます。すると、このように、縦向きの棒グラフが表示されました。で、棒の高さは何かというと、この場合は、アデリーというスピーシーズの値
のフリッパーレングスの値を全部取ってきて、平均値を求めたものがこの高さになっています。そして、ここにちょろっと見えるエラーバーですね。これは 95% 信頼区間になっています。X と Y の軸を入れ替えるとどうなるか見ていきましょう。こうするとですね、バーの向きが変わります。このように、向きが変わります。どちらが見やすいかは、このカテゴリーの値の種類の数に応じて変わるのかなと思います。それから、バープロットも色分けに対応しています。ここでは、性別で色分けしてみましょう。はい。このように。ペンギンの種に対して性別、オスとメスとオスか。メスとオスそれぞれグループ分けをして、それぞれのグループごとに値の平均値と信頼区間を求めて表示するということをやっています。それから、棒グラフの役割としては、その他に、カテゴリー変数の各値ごとに頻度だけ描きたいということもあると思うんですね。その場合は、棒グラフ、バープロットじゃなくて、カウントプロットという名前のメソッドを使うと、時空だけ指定するだけで描けるので便利です。このように、各スピーシーズの値の、サンプル数だけがプロットされます。バープロット、カウントプロット、それぞれ棒グラフ表示するためのものですが、以上になります。続いて、ボックスプロット、箱ひげ図を見ていきましょう。ボックスプロットの使い方もバープロットと全く同じですね。X 軸か Y 軸どちらかをカテゴリー変数にして、もう片方を数値変数にします。バープロットの時と同じ組み合わせで見ていきましょう。まずは X 軸をカテゴリー変数にした場合ですね。このように縦向きの箱ひげ図が表示されます。はい、次に、変数を入れ替えましょう。はい、このように横向きの箱ひげ図になりました。それから、バープロットと同じようにカラー軸にも対応しています。先ほどと同様に性別で色分けをすると、このようになります。はい、以上で箱ひげ図が終わりです。では、棒グラフと箱ひげ図の、まとめをしていきます。で、棒グラフと箱ひげ図は、それぞれカテゴリー変数の値ごとに数値変数の統計的な性質を表したいときに使うもので、カテゴリカルプロットと呼んでいました。カテゴリカルプロットは3つの軸に対応しています。X と Y はそれぞれ横軸と縦軸です。そして、カラーの軸は色分けに使います。それでは最後、ヒストグラムを見ていきましょう。ヒストグラムは、配列を渡すことになりますね。なので、データとしてテーブルを渡してから、X 軸のに対応させる数値の列を指定します。もしくは、このコメントにあるように、そのままデータに対して配列になる値を、配列になるものを指定するだけでいいです。カラムを取ってきてもいいし、そのまま生の配列を渡してもいいと思います。これを実行すると、このようにヒストグラムが表示されます。で、このヒストグラムのバーの数のことを便数と呼ぶんですが、便数は、こちらにあるですね、これですね、スタージェスの公式と呼ばれるこの式を使って計算しています。N は、与えた配列の長さですね。で、これをですね、スタージェスの公式じゃなくて自分で便数を指定したいこともよくあると思うんですね。この場合20にしてみましょう。すると、このように、ちゃんと20個になってます。はい。このように便数が変わります。それから、ヒストグラムはカラー軸に対応しています。で、スピーシーズ、ペンギンの種ごとに色分けをしてみると、このように色分けされたヒストグラムが表示されます。この重なっているところもちゃんとわかるようになっています。以上でヒストグラムの終わりです。はい。で、ヒストグラムに関してはこのようになりますね。ヒストグラムですね、ディストリビューションプロットといって、数値変数の分布を可視化するための可視化手法の一つです。で今のところ、1変数に対してしか
対応していないので、X 軸とカラー軸の2つしかありません。ただ、今後、二変数のヒストグラムであったり、経験分布であったり、新しいディストリビューションプロットに対応していこうかなと考えております。以上でデモンストレーションは終わりです。いかがでしたでしょうか？チャーティがどのようなライブラリか分かっていただけたんじゃないかなと思います。皆さんもデータを可視化しなければいけなくなったときに、ぜひチャーティを使ってみてください。ご清聴ありがとうございました。